車のナンバープレートに使われないひらがなが4つあるって知ってた。それがお、し、け、んの4文字。お、わ、あとかと見間違えやすいから、次にし、わ、しを連想させるから、け、も、けみたいでちょっと嫌。最後のんは発音しづらいから。ちなみにレンタカーはわナンバーが基本で、北海道や沖縄みたいにレンタカーが多い地域だとレナンバーも使われてる。これらの AG リナンバーも探してみてね。